さあ、それではね、カメラが届きましたので紹介しましょうか。結局選んだカメラはこちらになります。じゃーん。やっぱりそれかいって思った人いると思うし、あ、そっちなんて思った人もいると思うんですけど、 XT5 になります。私去年のね、いつやったかな、もう一応で1年ぐらい経つと思うんですけど、触りに行ってるんですね、このカメラをね。大絶賛した動画もまだ残ってまして、いやー、その400mm 買う前やね、 OMR まだ使った時にスタモンだ言うたんですよ。このカメラの話もしたしね。で、ちょっともうここやなって思ってたところがちょっとずっとあったんで、で、手に入れてみました。で、まあ、これを選んだ理由とか詳しい話っていうのはまたね、雑談動画でしようと思うんで、とりあえず今日のところは、上げていきましょう。ね。で、掴んでみて、私もこの、最近 ZF っていうカメラをね、ずっと使ってますので、同じようなダイヤルのカメラ、ダイヤル装備した、そのカメラで、どんな風に感じるかっていうのをまずはね、掴んでみた感想の話をしてみようかなと思います。それでは開けていきましょう。さあ行きましょうか。ちょっとドキドキしますね。行きまーす。せーおー、ひんやり感。おー、すごいすごい。じゃじゃーん、来た。なんすかね。いやー、すごいな。これちょっとまあ今、届いたところなんで、ちょっとひんやりしてるのはひんやりしてるんですよね。うん。うわ、これこんなに金属でしたっけ？いやー、ちょっとまあね、1年前に触りに行った時の感覚っていうのがちょっとあんまりこう覚えてないんですけど、やっぱこう、プラザに行って人がおるとこ行ってね、触るんで、もう1分ぐらいしか触ってないんですけど、私ね、XT1 実はもう使ってたんですよね。で、富士フィルムもこのカメラで、実はもう7台目ぐらいなんですよね。ちょっとその辺の話もちょっとまだ別途ね、しようかなと思うんですけど、まあ何せ T1 から T5、7年ぶりですよ。T シリーズ帰ってきました。いやー、これすごいね。なんやこれ、思ってるよりなんかシャープやな。で、今バッテリー入れてないから、ちょっとバッテリー入れましたね。重さも含めてちょっとバッテリー入れなあかんので、いや、思ってる以上にやっぱ質感高いですね。だいぶやっぱ変わってるし、このやっぱりフォルムがね、ちょっとこの角にやっぱりこう角を持たしてる、角に角を持たしてるっておかしいけど、入れておきましょうかね。これを含めてのやっぱりバッテリー。おー、このバッテリー閉まるとこもスムースでいいなこれ。あー、気持ちいいね。さあ、そしてこう掴んでみた感じが、おー、なるほど。あー、いいサイズ感ですね。ZF って大きいですやんか、やっぱりね。大きいですやんか。で、大きくても全然いけるんですけど、私手ちっちゃいのでね、このコンパクト、あ、グリップがめっちゃ良くなってますね。そうなんや。やっぱりそうなんや。どっから比べてねえって感じだけどね。T1 とか、もっと言うと、最近で一番近いのが T20 なんですよね。T20 も使ってたし、で、まあ、7代目なんで。それこそクラッセ入れると8代目とかそんな感じなんですけど。まあ、クラッセってのはフィルムカメラね。あ、いいですね。この角。この角がね、こんな角割ってなかったような気がする。あ、そして私の手のちっちゃい、ちょうど第一関節にクッと。わあ、これいいわ。ちょうどいい。手のサイズがちっちゃい人特に良さそうですね。そしてこのかっこよさ。いやー、 ZF もかっこいいですよ。 ZF もかっこいいけど、いや、 T5 もかっこいいですね。いや、今ちょっと届いたところが余計にそのひんやり感が増してるからかもしれんけど、ちょっとすみません、 ZF と並べてみましょうかね。 ZF と並べてみます。まあ、これしてる人あんまりおらへんと思うんで、じゃーんと。なるほどね。この ZF のデカさ分かりますよね。まあ、T5 がね、今回この T4 から、ブラッシュアップされたって、されてちっちゃくなったんですよね。よりこう写真機に振ったっていうことらしくて、まあ、XH の登場でしょうね。XH2、H2S か。あの登場によって、まあ、動画機と写真機というか、まあ、プロ機は H2 に任せてしまって、よりこの、写真機の方に振り込んだっていうのが、この今回 T5 で、まあ、原点回帰っていう言葉がありましたもんね。私まさにこう T1 使ってた人間なんで、その言葉を聞いてサイズ感もちっちゃくして、そしてこれティルトですよ。ティルト液晶になったっていうのを聞いて、めちゃめちゃ欲しかったんですよね。めちゃめちゃ欲しかったけど、でも結局ここに行ってなかったんですよね。いろいろあって。まあ、いろいろ使ってましたからね。OM とかも使ってましたから。いやー。いいね、いいですね。ずっとすいません、こんなことばかり言って全然進んでないけど。
いや、いいっすよ、これ。かなり。あ、これのサイズ感、やっぱりいいっすわ。いや、ZF も全然いいっすよ。やっぱね、あのね、持った感じの重量感とか、まあ、サイズ感が違うからね、重量感とか、なんか厚み感みたいなところは、この ZF の方がちょっとやっぱ上ですね。うん。上なんやけど、まあ、その重たくしない、大きくしないっていう意味だから、そのみっちり詰まった感は、めっちゃありますよ、これ。めっちゃある。そしてこれアルミなんかな。すげえ、めっちゃ角が立ってる。いや、私 T1 ちょっとここまで覚えてないんですけど、でもね、このデザインがこんなことなってなかったね。あ、なんかシャッターもすごいいい位置やね。で、親指の引っかかりもすごくいい。このサムレスト。サムレストはめっちゃ効いてるね。おお、これすごいいい。あー、めっちゃ引っかかる。もうめっちゃ考えてるね、これ。面白い。この作る人のなんか気持ちが伝わってくるね、これ。わ、すごいいいね、これ。グリップからサイズ感。これ私の手やからかもしれんな。手が大きい人はちょっとあれかもしれない。余るかもしれんね。指が余るという人いますけど。いやー、なんかもうここ握ってるだけちょっと落ち着いてきますよ。そんな感じ、本当に。そしてこの角がね、結構立ってるから、その第一関節にグッとこう食い込む感じですね。いや、めっちゃいい、これ。ほんで、そして、こう、滑りがあんまりない。ね、この、皮がすごいですね。いや、私、正直ね、これ買うときに、グリップまでもう探してたんですよ。グリップを買おうかなと思っててね。野鳥で使おうと思ってるから。まあ、メインは野鳥で使おうと思ってるんですけど。で、このカメラを使うといろんなことができるっていう、そういう話をね、前ちょっとチラッとしたんですよね。次来るカメラは、野鳥だけじゃなくていろんなことしたいと思ってますの中に、私もすごい妄想がいっぱいあったんです。その XT5 に関してはね。まあ、当時からめっちゃあって、その妄想をね、実現できるっていうので。いやー、すいません。全然進んでないね。申し訳ない。いや、これはすごい。あ、ほんで、あ、ダイヤル、あ、ダイヤルめっちゃ良くなってるやん。これめっちゃ良くなってるやん。T20 の時、まあ T20 と比べたらあかんのかもしれんけどね。T2 桁とはそれちゃうかもしれんけど。あ、このダイヤルいいっすね。もっとチャチかったんですよ。T20 の時って。後ろのダイヤルもようなってるやん、これ。いやー、もともと T4 もこうやったかもしれんけど。いやー、いいですね。ほんで、押し込みボタンあるもんね。押し込みボタンも、あー、そんなにプニプニしてない。ちゃんとこう、ちゃんとクリック感があるね。あー、なるほど、なるほど。もっとこの、おもちゃっぽかったんですよね。後ろも。後ろのこのダイヤルのボタン、これ、聞こえるかな、これ。クリック感があるんですよ、これ。いや、前もあったんかな。いや、でもこんなにしっかりね、跳ね返りがこんなになかったから、なんかもうムニムニしてたんですよ。うん。なんかついでに つけてるボタンみたいな雰囲気だったんやけど。いや、いいですね。ちょっとどっから行ったんやから、もうとりあえず正面から行きましょうかね。もう正面しか見てないけどね。で、ここがマニュアルと、コンティナスとね、シングルの切り替え。あ、これいいですね。まあ、ニコンのリフ組みでね、こうなりましたけど。で、そして、エジェクトボタン。これ、ファンクションがあるんかな、これ。これエジェクトボタンか。ファンクションが全面、あ、ここあるやん、これ。これ多分ファンクションですよね、これ。ファンクションボタン、これ、こうね。いや、私、あれですよ。レンズ情報を得たりするんで、今回この XT5 はね、手ブレ補正ついてますよね。手ブレついてるから、レンズ情報を入れてね、手ブレ補正多分効かすはずなんですよね。ちょっと全然調べてないけど、おそらく今のミラーレス全部そうやから。で、そのレンズ情報を交換するのを私をよくニコンとかでこっち前のファンクションとか入れたりするんでね。これもできるんかな？できたらいいなと思うんだけど。まあ、そのカスタムね、ボタンもここについてますね。ファンクションボタンついてて。で、こんな感じですね。で、ターミナルがついてて。ですね。そして、これ SD カード確か2枚でしたよね。どっちや。これは、こっちは、あれか。ケーブル系やね。まあケーブル系はいいか。こっちはね。こっち。SD カードね。これですよね。ああ、なるほど。これもなんか、ゴムでプニじゃなくて、ああ、しっかりしてる。この、バッテリーのこのパチンとよく似てる感じで、このギミックやね。あ、いいやん、これ。わ、めっちゃしっかりして、これ2枚出したね。SD カード2枚か、これ。いや、私 SD なんでこれでいいんですよ。ああ、いいやん。こんなしっかりした。ねえ、カードボタンいいっすやん、これね。いや、いいねえ。あらゆるところがすごいことになってるな、これ。あ、洗練されてますね。どこ行こう、ちょっと、軍艦部最後にして、
ちょっと背面いきましょうかね。背面ね。これティルト液晶ですよ。もうこれだけ言わせてください。このね、ニコン ZF。この背面ね。いいですよ、これね。革は後ろに来てかっこいい。まあでもね、これ写真撮るときにやっぱりこれ、こうせなあかんすからね。こうね。こうするときにこうせなあかんから。で、また戻すときはこないして回して、よいしょってせなあかんね。やっぱり写真機としては、まあもちろんあのね、バリアングルじゃないと売れへんってのもわかりますけど、写真機目指すようなこの ZF なんやったら、ティルトが欲しかったなっていうのは正直ありましたね。うん。わあ、でも持った感じいいね。すごい全部統一感がある。そこも金属ですよ、これ。あ、なるほど。ここ金属。蓋はもちろんね、ある、あの、プラなんですけど、この底も金属でね。で、しかも角もちゃんと取ってて。いや、いいね。いや、すべてにおいての統一感が半端ないな。そしてこの軍艦もね、ちょっと軍艦も最後にしますね。で、ちょっと。さあ。ほんで、背面やね、これね、背面の、こう、ティルト側、これ、三軸でしたっけ？五軸でしたっけ？ちょっと、なんて言うてか分からんな。これね、ティルトね、ティルトできますよ。あー、こう、これぐらいですね。これぐらい。これぐらいです。あー、いいですね。あー、上もね、こういう感じで見えるしね。アイアングルも。そして、この傾けれるね、ボタンがついてるんですね、これね。なんかボタンがいっぱいついてるな。一個。あ、一個か。この横にね、私もこれ使うの初めてなんですけど、初めてなんですけど、ニコンのあったんやとかな。Z9 とかありましたっけ？あったかもしれんね。で、ここにボタンがあって、これを押すと、どうやらこう開くらしいですよ。ほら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 、そうですよ。ちょっと倒してから。おお来た。来たー。これ夢のやね。憧れた、このチルトね。うん、この縦チルってやつやね。いいですね。いや、いい。これはいい。いやー、使いやすいよ、絶対。だって、こう、写真撮ってて、ああ、こう見にくくなったら、もっとスッと構えれるからね。でこれが、まあ、例えばこれでしようとするとね、まあ、もともとこう、背面が、こう、液晶展開してますの状態ね。皆さんが多分こうやって使うと思うんですけど、これで、あ、ローアングルしよう思ったら、もう行かないですからね、これ。こう行かないから、ちょっと待って、ちょっと待って。はい、みたいな感じに、なるんすよ、やっぱり。まあ、こうやってね、本当に、もう、無理くそ言うと、こうやって蓋できるっていう旨味があるから、まあ、これはこれでね、かっこいいと思います。って言うけど、写真としては、やっぱりこれ、あ、めっちゃ早いやん、これ。こんな感じっすよ。いやー、いいねー。いやー、いい。いや、いいですよ。めちゃめちゃいい。いやー、このでも、ティルトの、この、パネルをパチンとした時の、このパチパチ感もね、しっかりしてるんですよ。金属のこのフレームっていうんですかね。そこが歪みがないからね、このなんか、ごちゃごちゃってこう、もっさりした感じじゃなくて、ちゃんとあるべき場所にパンパーンと収まってる感じがしてね。で、しかもこのピッチリ感ね。ピッチリ感ですよ。いやー、全然話が進まないけど、すいません。こんな感じですね。でボタン関係、意外とシンプルで、ちょっとこう私もね、これ見ながら喋るのややこしいからね。意外とシンプルで、このジョグダイヤルって言うんですかね。ジョグダイヤル？ジョイスティックか。これもありますね。私はこれあんまりついてるカメラ使ったことないんですけど。え、ZF あったっけ？ないですもんね。ZF ないですもんね。で、十字キーとかね、このあたり。まあ、富士のカメラ私も何回か使ってたことがあるので、なんとなく覚えてるんで。で、あと Q ボタンがここにあって、さっき言ったこのこれね、Q ボタン。Q ボタンですよね。Q ボタンがショートカットみたいになってる。この中になんか自分のカスタム掘り込んだりして。まあ、通行ですね。で、ダイヤル。さっき言ったところね、ダイヤルがしっかりね、このストロークも広くなってて、もっとほんまにみちみちしてたんですよ。すごいいいです。本当に。めちゃめちゃ良くなってる。まあ、いつからの話をしてるかって言ったらめちゃ古い話ですけど、私はね。XT20 ですけど。で、ここが、これ何のボタン？AF オンボタンがあるんだよね。いいやん、これね。で、AE ロックと別であって、AF ロック、AF オンボタンがありますね。あ、いいね。これ、ちゃんと私、買わん、ミンとこうだけど、野鳥するとき私 AF オンでするんです。親指オートフォーカスで、こう狙うからね。あ、いいやん。よかった。全然こっち見てなかった。で、再生ドコミボタンやね。さあ、それで、
軍艦も行きましょうよね。軍艦部どう見せましょうか。こうか。こうですね。こうしましょう。行きましょう。ちょっとさっきクリック感見ていいですかね。クリック感。ちょっとね、ちょっとね。これをボタンを押したのね。あ、なるほど。あ、そういう感じね。あ、そこまでね、そこまでパチパチ来てないですね。これ一層ダイヤですね。うん。まあ、そこまでカチカチ感はない。ちょっとぬめっとした感じだね。あ、これちょっと予想外やったけど。ただこの触った時の材料の質感、ダイヤルの質感はすごい高いし、この、なんですかね、手の下に吸い付くギザギザ感、ローレットのこの加工っていうのが、まあ、すごい、すごいいいですね。ザラザラ感があって、すごくいいですね。でもこのクリクリ、このダイヤルのクリクリはちょっと弱いね。ちょっと弱いですね。まあ、このあたりは ZF の方が圧倒的に気持ちいいですね。うん。で、これが ISO ダイヤルで、これがシャッタースピードダイヤル。あ、こっちも一緒。これの方がマシ。まだシャッタースピードの方がまだマシですね。うん。で、もう全体的に、この ZF と比べると、ZF と比べると、あ、圧倒的にこっちの方が強い。完全にフィルムカメラの時のような金属感のダイヤルは、こっちにはありますね。ああ、そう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 。で、ここは軽量化したためなのか、ちょっとそのあたり弱い、弱いですね。うん、弱い。弱いけど全然、ライカ Q ぐらいですね。わかりにくいかもしれない。ライカ Q ぐらいの感じやから、ちゃんとクリック感はある。ここはね。で、イソの方はちょっと弱いですね。うん。ぬめっとしてる感じがして。で、これ、双方ともこの真ん中のボタン、ダイヤルのこの真ん中のボタンを押さないと動かないみたいですね。うん。なんかそういう感じになってますね。6をかけれるのか。そうやね。こういう感じ。ボタンを押したり、押したらもうペン解除されるみたいな。ボタン式になってまして。ロックしたら動かない。あ、なるほどね。あ、これは面白い。うん。で、あとですね、ちょっとここ行きまして。ダイヤルのクリック感そんな感じでね。で、思ったよりも、これこれ。露出補正のダイヤルは私結構使うんですよ。絞り優先とかでも使うし、結構これをね、多用するんですけど、このね、露出補正のダイヤルが大きいんですよ。これもともとこんな感じですかね、T4 から。めちゃ大きいから、扱いやすい。で、なんかこう、簡単にパンって触るようなとこにもないから、ちゃんとこうサムレスを置いて指をこうね、構えた時に、クッと持ってた時に、ちゃんと動くんですね、こうやって。うん。だから人差し指で動かしにくい。私、親指で動かすんですけど、あ、いい感じですね。もうちょっと出とってもよかったかなって感じはしたけど、まあ、その手前の Q ボタンがちょっとどうなるかですね。このダイヤル触りたけど、この Q ボタンを押しかれんなっていうのがちょっとあるんで、これをちょっとどうなるかね。そこだけがちょっと気になりましたけど、まあ、そのためにもうちょっとこっちに出してもよかったんかなっていう感じはしましたけどね。うん。すごいね。いっちゃいいね。で、ISO ダイヤルの、この ISO ダイヤルの根元に、こうね、単車連車の切り替えがあって、ね、ありますね。この辺も。はい。で、この ISO のダイヤルの、じゃあ、シャッタースピードのダイヤルの根っこには、これですよ。ムービーとね、写真と動画の切り替えがありますね。いいやん。ちょっと触りにくいね。意図的に触りにいかんと触らないとこやから。まあまあ、まあまあ、いいし、ちょっとクリック感弱いですね。まあ、このあたり弱いですねとか言うてんのは全部この、そうやね、ニコンの ZF を中心に喋ってるんですけど、ニコンの ZF も、このシャッタースピードのダイヤルのところにこれあって、しかもレバーが手前にあるんですよね。しかもこのクリック感が今聞いたように、かなりパチンと来てます、これ。もう明らかにパチンと来る感じで、すごい心地いい。これはね。ダイヤル系ちょっと ZF の方がいいかな。うん、この辺の切りか。これ、パスって言いますよね。音聞こえてないでしょ。こんな感じで。なるほどね。あ、この辺のなんかクリック感というか、このダイヤルの操作感の感触っていうのは、やっぱ ZF の方が全然いいですね。まあでもこれは軽量化してコンパクトにしてるがためにこう収まってるって感じですね。うん。なんかそんな感じがしました。いやー、ちょっとね、これはでもすごいいい機械ですよ、多分。むっちゃ収まりいいな。なんやろね、これ。いやー、なんか ZF もちろんグリップなくて、革でね、こうやってグリップ効かしてるところがあって。
ああ、でも安定感はね、すごい ZF あるけど、ちょっと私低ちっちゃいから、やっぱりこのレンズ掴むのにね、こう掴みづらいっていうのはね、ありますけど、これがちょうどいい度がね、もちろんこれはあの野鳥用で買ったって言えども、あのすごい収まりがいい。この辺のレンズを触りに行くのにも、私の手にすっぽり収まって、パッと構えれそうなんですよね。コロコロしてて可愛いし。ねえ、むちゃむちゃいいやないですか、もうね。ちょっと中全然ね、操作関係見てないですけど、そのダイヤルとか触った感じはそんな感じですね。まあ何よりこのペンタブ、まあサイズ感も T4 よりだいぶちっちゃなって、ペンタブもすごいかっこいいですもんね。私もミノルタのカメラとかめっちゃ好きなんで、もうこの角張ったところがめっちゃ好きなんですよね。めっちゃいいね。まあ、ちなみにそれで、だから電源入れるんですけど、もちろんちょっと XF のレンズって持ってないので、あの、いつものことながら、あの、マウントアダプターを買いましたのでね。で、それに、もうすでにこの、じゃじゃんと。40mmF2 の、ズミクロンやけど、これまあ、ミノルタと共同開発したレンズですね。ライカ CL 用のレンズですけど、これをつけてます。これをつけてみましょうかね。